税理士が暴露税務署が教えてくれない確定申告の秘密10選。1、申告不要。申告不要というルールはあくまで税収が徴収コストに見合わないという税務署側の都合に過ぎず、実は申告しないことで、本来戻ってくるはずのお金を捨てているケースが多々あります。あえて申告した方が得をする代表的なパターンを、具体的な理由とともに解説します。払いすぎた所得税を取り戻せる還付のケース。源泉徴収といって、あらかじめ給与や報酬から税金が天引きされている場合、確定申告をすることで払いすぎが確定し、現金が戻ってきます。医療費がたくさんかかったとき、年間の医療費が10万円所得が低い方は所得の 5% を超えた場合、医療費控除を受けられます。これは会社員が副業20万円以下のルールで申告不要だったとしても、あえて申告をすることで税金の還付を受けられる典型的な例です。住宅ローンを組み始めた初年度、住宅ローン控除を受ける最初の年は、必ず確定申告が必要です。2年目以降は年末調整で済みますが、初年度だけは申告不要の枠内であっても、手続きをしないと、数十万円単位の減税チャンスを逃すことになります。年末調整で書き忘れた控除があるとき、会社に生命保険料の証明書を出し忘れたり、結婚して扶養家族が増えたことを伝え忘れたりした場合です。これらは確定申告で後から修正でき、その分だけ税金が戻ってきます。翌年以降の税金を安くする節税のケース、今の現金は戻ってこなくても、将来の税金を減らしたり、制度のメリットを最大化したりするために申告が必要な場合があります。副業や事業で赤字が出たとき、副業を事業として営んでいて赤字が出た場合、その赤字を給与所得など他のプラスの所得から差し引く損益通算ができます。これにより、会社で天引きされた所得税を還付させることが可能です。ただし、これは事業として認められる実態があることが条件となります。投資で損をしてしまったとき、株や投資信託で損失が出た場合、その損失を最大3年間持ち越すことができます。繰越控除。これを申告しておくと、翌年以降に利益が出た際、去年のマイナス分と相殺して税金をゼロにできる可能性があります。申告不要だからと放置すると、翌年の利益に対して丸々 20.315% の税金がかかってしまいます。ふるさと納税のワンストップ特例が使えないとき、6自治体以上に寄付をした場合や、ワンストップ特例の申請書を期限内に送り忘れた場合、そのままでは寄付金控除が受けられません。この場合は、たとえ他の所得が申告不要な範囲であっても、寄付金控除を受けるための確定申告を行う必要があります。注意すべきポイント。あえて申告をする場合、注意しなければならないのが健康保険料への影響です。特に国民健康保険に加入している自営業者や退職者、または家族の扶養に入っている人の場合、株の利益などを確定申告することで合計所得金額が増えてしまい、健康保険料が跳ね上がったり、扶養から外れたりするリスクがあります。所得税が数千円戻ってくる代わりに、保険料が数万円上がってしまっては本末転倒ですので、ご自身の保険の種類を確認した上で判断することが重要です。2、医療費控除より社会保険料控除。社会保険料控除は、自分自身や家族のために支払った社会保険料の全額を所得から差し引くことができる非常に強力な節税手段です。医療費控除には10万円を超えなければならないといった足切りラインがありますが、社会保険料控除には上限がなく、払った分だけダイレクトに課税対象の所得を減らせるのが最大の特徴です。申告不要な状況であっても、あえてこの控除を申告した方がいい具体的なケースを詳しく解説します。家族の保険料を肩代わりして支払った場合、実は自分の社会保険料だけでなく、生計を1にしている配偶者や子供、あるいは親の保険料を支払った場合も、支払った本人の所得から控除することができます。例えば、就職活動中の子供の国民年金保険料を親が代わりに払った場合や、年金暮らしの親の国民健康保険料を子供が口座振替で支払っている場合などが該当します。所得の高い人が代わりに支払って申告することで、世帯全体の税負担を大きく下げることが可能です。ただし、本人の年金から天引きされている分を家族が控除することはできないため、現金や振り込みで支払っていることが条件となります。年の途中で退職して再就職していない場合、会社を辞めた後に自分で支払った国民健康保険料や国民年金保険料は、会社時代の年末調整には反映されていません。退職後に申告不要な程度のわずかな収入しかなかったとしても、退職金や在職中の給与から所得税が天引きされているのであれば、確定申告で社会保険料控除を追加することで、それらの税金を取り戻せる可能性が非常に高いです。過去の国民年金保険料をまとめて追納めした場合、過去に免除を受けていた期間や未納だった期間の国民年金保険料を、今年まとめて支払ったというケースも注目です。この追納分もすべて支払った年の控除対象になります。数十万円単位のまとまった金額になることが多いため、これを申告するかしないかで、戻ってくる還付金の額や翌年の住民税に大きな差が出ます。3、住民税をあえて申告するメリット。住民税だけをあえて申告するというのは、実は非常に賢い選択になる場合があります。所得税の確定申告国への申告をしない場合でも、お住まいの市区町村に対して住民税の申告だけを別で行うことで得られるメリットについて解説します。非課税証明書が発行できるようになる。収入が全くなかったり、基礎控除の範囲内だったりして、申告不要な状態であっても、
あえて住民税をゼロ申告しておくことには大きな意味があります。役所に収入状況が登録されていないと、非課税証明書所得証明書が発行できません。この証明書は、公営住宅への入居申し込み、奨学金の申請、子供の保育料の算定、あるいは、配偶者の扶養に入る際の手続きなどで必要になることが多いため、あらかじめ申告しておくとスムーズです。国民健康保険料などの減免を受けられる。国民健康保険や後期高齢者医療制度、介護保険の保険料は、前年の所得に基づいて計算されます。所得が一定基準以下の世帯に対しては、保険料の均等割などが7割5割2割といった形で自動的に軽減される仕組みがありますが、これは世帯全員の所得が判明していることが前提です。たとえ申告不要な収入額であっても、申告をしないままだと所得が不明な人、扱いになり、こうした軽減措置が受けられず、高い保険料を払い続けることになってしまう場合があります。自治体の給付金やサービスを受けやすくなる。政府や自治体が実施する低所得世帯向けの給付金などは、住民税が非課税であることを基準に支給対象が決まります。所得が低いのに申告をしていないと、行政側があなたが非課税世帯であることを把握できず、案内が届かなかったり、申請時に別途所得証明が必要になったりと、不利な状況になることがあります。あえて申告して非課税であることを確定させておくことは、セーフティネットを確保する意味でも重要です。副業を会社に知られにくくする工夫。会社員が副業をしている場合、所得税は20万円ルールで申告不要であっても、住民税の申告だけをあえて行うケースがあります。この時、住民税の申告書で副業分の住民税を自分で納付普通徴収と選択することで、副業の所得に対する税金の通知が自宅に届くようになります。これにより、会社の給料から転引きされる住民税額が不自然に増えるのを防ぎ、副業の存在を会社に知られるリスクを抑えることができます。4. 還付は5年前まで遡れる。確定申告は、期限を過ぎてからでも過去に遡ってお金を取り戻すことができます。これを専門用語で還付申告と呼びます。税務署が積極的にはアピールしない。この5年前まで遡れるルールの活用法と注意点を解説します。5年以内ならいつでも出せる還付申告。通常の確定申告は毎年2月16日から3月15日までという期間が決まっていますが、払いすぎた税金を返してもらうための還付申告に限っては、その年の翌年1月1日から5年間、いつでも提出可能です。例えば、2026年現在であれば、2021年分令和3年分の申告まで間に合います。あの年の医療費、領収書を捨てていなければ戻ってきたのに、と諦めていた場合でも、今から書類を揃えれば間に合う可能性があるのです。遡って申告すると得をする典型的なケース。過去の自分や家族の状況を思い返してみてください。以下のような申告漏れはありませんか？数年前の入院や通院、医療費控除は、自分だけでなく生計を1にする家族の分も合算できます。過去に家族が大きな手術をした、あるいは歯の自由診療インプラントや矯正などを受けた際の領収書が残っていれば、今からでも控除を適用できます。過去に支払った国民年金の対納め、数年前に昔の年金保険料をまとめて払ったという記憶がある場合、その年の源泉徴収票を確認してみてください。もし社会保険料控除として反映されていなければ、今から申告することで数万円単位の還付を受けられることがあります。退職した年の年末調整漏れ、5年以内の間に会社を辞め、その後再就職せずに年を越した年はありませんか？その場合、会社での年末調整が行われていないため、高い確率で税金を払いすぎています。当時の源泉徴収票さえ手元にあれば、還付申告は非常に簡単です。遡る際の重要な注意点。住民税の還付には期限がある。所得税は5年前まで遡れますが、住民税については少しルールが異なります。住民税はその年度の納税通知書が送達される前までに申告しないと適用されない控除があるなど、期間の制限が所得税より厳しい場合があります。還付申告をすれば自動的に住民税も計算し直されますが、あまりに遅いと住民税だけは安くならないという事態が起こり得ます。領収書や証明書の原本が必要。還付申告をするには、当時の医療費の領収書や控除証明書の原本が必要です。医療費については、再発行してもらえないケースが多いですが、保険会社や年金事務所の証明書であれば、今からでも再発行を依頼できるものが多いです。一度申告した内容を直す場合は別ルール。一度も申告していない人が、5年前の分を出すのは還付申告ですが、一度出した申告書の内容が間違っていたので直したいという場合は公正の請求という手続きになります。これも基本は5年以内ですが、還付申告よりも少し手続きが厳格になることがあります。5. 個人年金の経費。個人年金の必要経費について、最も正確で重要な情報は、その年金を受け取るために、自分が過去に支払った保険料を、受け取る年金額から差し引くことができるという点です。これを書き忘れると、自分が積み立てた大切なお金に対して、さらに余計な税金がかかってしまうことになります。必要経費の金額を正確に知る方法は、実はとてもシンプルです。毎年、保険会社から送られてくる支払い調書という書類を確認してください。そこには、その年に受け取った年金の総額とともに、必要経費として差し引くべき金額が具体的に記載されています。確定申告書の雑所得の欄を埋める際は、その書類に書かれた数字をそのまま書き写すのが、
最も間違いのない正確な方法です。もし過去5年間にわたって、この必要経費を書き込まずに年金の総額だけで申告をしていた場合、それは払いすぎた税金を取り戻す大きなチャンスです。税務署は、あなたの保険料の払い込み状況までは把握していないため、あなたが自分で経費を申告しない限り、受け取ったお金のすべてに税金がかかると判断してしまいます。手続きとしては、過去の保険会社からの通知を用意し、正しい経費の額を反映させた書類を提出することで、過去5年分まで遡って還付を受けることができます。これは所得税だけでなく、その後の住民税や健康保険料の減額にもつながる可能性があるため、非常にメリットが大きい行為です。まずは、お手元にある保険会社からの通知の中に、必要経費という言葉や、それにあたる金額が書かれていないか確認してみてください。もし書類が見当たらない場合でも、保険会社に問い合わせれば、過去の必要経費の額を教えてもらうことが可能です。6、配偶者が亡くなった年の還付。配偶者が亡くなった年の確定申告は、準確定申告と呼ばれ、通常とは異なる特別なルールがあります。亡くなった配偶者が生前に支払っていた税金を取り戻せる可能性が高いため、以下の内容をぜひ確認してください。亡くなった方が会社員や公的年金の受給者だった場合、毎月の給与や年金から所得税が天引きされています。しかし、年の途中で亡くなると、本来受けられるはずの1年分の控除が適用されないまま税金だけが引かれた状態になっています。この払いすぎた税金を取り戻すのが還付申告です。まず、配偶者が亡くなったその年であっても、配偶者控除や扶養控除を適用することができます。判定は亡くなった日の時点の状況で行います。例えば、夫が亡くなり妻が残された場合、亡くなった夫の所得から配偶者控除を差し引いて計算し、夫が払いすぎていた税金の還付を相続人が受け取ることができます。次に、社会保険料控除についても大きな還付のポイントがあります。亡くなった日までに配偶者が自分の口座や現金で支払った健康保険料や介護保険料、国民年金保険料などは、すべて亡くなった方の所得から控除できます。さらに、亡くなった後に相続人が支払った配偶者の未納分保険料については、支払った相続人自身の所得から控除することも可能です。医療費控除も重要です。亡くなった日までに支払った入院費や治療費は、亡くなった方の所得から差し引けます。もし亡くなった後に遺族が支払った医療費があれば、それは遺族自身の確定申告で医療費控除として利用できます。高額な入院費用が発生した場合は、この控除によって戻ってくる金額も大きくなります。準確定申告の期限は、配偶者が亡くなったことを知った日の翌日から4ヶ月以内と定められています。通常の確定申告期間まで待つ必要はありません。また、この申告によって所得が正しく再計算されると、亡くなった配偶者にかかる住民税の負担が軽減されたり、残された遺族の国民健康保険料の算定に有利に働いたりすることもあります。亡くなった年の還付申告は、慣れない手続きで大変な時期かと思いますが、配偶者がこれまでに納めてきた税金を正しく精算するための大切な権利です。源泉徴収票や医療費の領収書、保険料の証明書を整理して、5年以内であれば遡って手続きすることもできますので、落ち着いた時に確認してみることをお勧めします。7、障害者控除は手帳がなくても、障害者控除は、障害者手帳を持っていないと受けられないと思われがちですが、実は市町村長などの認定があれば手帳がなくても受けられるという、知る人ぞ知る強力な節税手段があります。特に高齢のご家族がいる場合、この認定を活用することで、本人や扶養している家族の所得税住民税を劇的に減らせる可能性があります。障害者手帳がなくても認定される仕組み、65歳以上で、介護保険の要介護認定を受けている方などは、お住まいの市区町村に申請して障害者控除対象者認定書という書類を発行してもらうことができます。この認定書があれば、税制上は障害者手帳を持っている人と同等に扱われ、確定申告で障害者控除を適用できます。判定基準は自治体によって異なりますが、多くの場合は要介護1以上が目安となります。寝たきりの状態や認知症の症状がある場合などは、さらに控除額が大きい特別障害者として認定されることもあります。扶養家族の分も控除できるメリット。この制度の最大のポイントは、本人だけでなく、その方を扶養している家族子供や配偶者の所得からも差し引ける点です。例えば、別居していても生活費を仕送りしているなどの生計を1にしている親が要介護認定を受けていれば、子供が自分の確定申告で親の分の障害者控除を申請できます。所得税で27万円。住民税で26万円特別障害者の場合はさらに高額の控除が受けられるため、年収によっては年間で数万円から十数万円の節税になることも珍しくありません。過去5年分をまとめて取り戻す。もしこれまでこの制度を知らずに、要介護状態の家族を扶養していた場合、過去5年分に遡ってこの控除を適用し、払いすぎた税金の還付を受けることができます。自治体によっては、認定書自体を過去の介護状況に遡って発行してくれるところもあります。5年分の控除を一度に申請すれば、合計で数十万円もの還付金が戻ってくるケースもあり、家計や介護費用の大きな助けになります。注意点と手続きの流れ。まずお住まいの市区町村の介護保険窓口や高齢福祉課などで、障害者控除対象者認定書の発行について相談してください。この認定は、あくまで税金の控除のためのものであり、これを取得したからといって介護サービスの利用内容が変わったり、
新たに障害者扱いとして不利益を被ったりすることはありません。また、本人が非課税税金を払っていないであっても、扶養しているご家族が課税されているなら、そのご家族が申告することに意味があります。このように、医療費や保険料だけでなく認定という公的な証明を活用することで、合法的に大きな還付を受けることができます。もしご家族に要介護認定を受けている方がいれば、まずは市区町村の窓口へ認定書の発行が可能か確認してみることを強くお勧めします。8、ふるさと納税の穴。ふるさと納税のワンストップ特例が、実はちょっとしたことで無効になってしまう落とし穴は、確定申告の中でも非常に多いミスの一つです。この仕組みと、無効になった際の挽回方法を、文章だけで全て詳しく解説します。ワンストップ特例が自動的に消えてしまう理由。ワンストップ特例は、もともと確定申告をしない人だけが使える特別な簡便ルールです。そのため、たとえ事前に各自治体へ申請書を送っていたとしても、後から一度でも確定申告を行うと、その瞬間に全てのワンストップ特例申請がなかったこととして処理されます。医療費控除を受けたり、副業の申告をしたり、あるいは住宅ローン控除の初年度手続きをしたりするために確定申告書を提出する場合、システム上は確定申告書の内容が優先されます。この時、確定申告書の中にふるさと納税の寄付金控除を改めて書き込まないと、ふるさと納税による節税効果が完全にゼロになってしまいます。無効になることに気づかない恐怖。恐ろしいのは、ワンストップ特例が無効になっても、税務署や自治体からすぐに無効になりましたよという連絡が来るわけではない点です。多くの人は、6月頃に届く住民税の通知書を見て初めて、税金が安くなっていないことに気づきます。特例が無効になると、本来所得税から還付されるはずだった分も、住民税から控除されるはずだった分も、すべて適用されず、単に自治体に寄付をしただけという状態になってしまいます。5年前まで遡って救済する方法。もし医療費控除のために確定申告をしたけれど、ふるさと納税のことを書くのを忘れて、ワンストップ特例が無効になってしまったという場合でも、諦める必要はありません。これも他の控除と同様に、5年前まで遡って手続きが可能です。すでに一度確定申告を出してしまった後に気づいた場合は、公正の請求という手続きを行います。これは、過去の申告内容を正しい内容ふるさと納税の情報を追加した状態に修正するためのものです。また、そもそも確定申告自体をしていなかったけれど、ワンストップ特例の申請も忘れていたという場合は、5年以内であれば通常の還付申告として、今からでも提出することができます。9、扶養控除の年齢による金額アップ。19歳から22歳までの特定扶養親族。お子さんが高校を卒業して大学や専門学校に通う年齢。具体的には、その年の12月31日時点の年齢が19歳以上23歳未満である場合、特定扶養親族という扱いになります。この年代は学費や生活費などの負担が特に重い時期であると配慮されており、通常の扶養控除額が38万円であるのに対し、特定扶養親族になると63万円まで控除額がアップします。住民税についても、通常の33万円から45万円に増額されます。この25万円の上乗せは非常に大きく、親の所得税率が高いほど、手元に残るお金に数万円単位の差が出ることになります。70歳以上の老人扶養親族、扶養している親や親族が70歳以上になると、老人扶養親族として控除額が加算されます。同居していない場合でも、仕送りなどをして生計を共にしていれば48万円の控除が受けられます。さらに、同居している親直系存続であれば同居老親等という区分になり、控除額は58万円まで跳ね上がります。住民税も、同居であれば45万円、同居以外なら38万円と、通常より手厚く設定されています。もし高齢の親が公的年金のみで生活しており、その所得が一定以下であれば、たとえ別居していても扶養に入れることが可能です。年齢判定のタイミングと注意点。ここで最も間違いやすいのが、年齢を判断するタイミングです。税法上の年齢は、誕生日前ではなく、その年の12月31日時点の状況で決まります。例えば、1月生まれのお子さんであっても、その年の12月31日に19歳になっていれば、その年1年分の特定扶養控除を受けることができます。また、早生まれのお子さんの場合、同級生よりも1年遅れて控除額がアップするタイミングが来るため、源泉徴収票や申告書をチェックする際は注意が必要です。10、海外に住む子供への仕送り。海外に住んでいるお子さんに仕送りをしている場合、そのお子さんを扶養控除の対象にすることで、日本で支払っている税金を大幅に減らすことができます。これは、お子さんに収入がない、あるいは一定額以下である場合に認められる正当な権利です。まず、最も重要なのは送金方法です。手渡しで現金を渡している場合は、残念ながら控除の対象として認められません。必ず銀行振込や送金サービスを利用し、親から子へお金が移動したことが客観的にわかる親族関係書類と送金記録を残しておく必要があります。この送金記録は、お子さん一人一人について、毎年分が必要になります。次に、お子さんの年齢による条件の違いです。お子さんが30歳未満、または70歳以上であれば、送金額に関わらず、これまでの仕送り証明と親族関係の証明があれば扶養控除を受けられます。大学生などで海外留学中のお子さんを扶養に入れるケースがこれに当たります。注意が必要なのは、
お子さんの年齢が30歳以上70歳未満の場合です。この年代のお子さんを海外扶養に入れるには、留学していることの証明書を提出するか、あるいは年間38万円以上の送金を言っていることの証明が必要になります。つまり、少額の仕送りでは、この年代のお子さんは扶養控除の対象外となってしまいます。いかがでしたか？この情報が役に立ったら、いいねとチャンネル登録をお願いいたします。